さんちゃん、返事は？産後？産後？さんちゃん、ルキ、大丈夫？はい。大丈夫？どうしたのさ。産後？どうした？さんちゃん、産後どうした？大丈夫？喧嘩したのこれ？しないで大丈夫？しないとダメなのかな。ルキ大丈夫か？どうした？大丈夫？どうした？大丈夫かい？産後？あれいない？何これ？さんちゃん、さんちゃん大丈夫か？はいはい。